皇様、なんとおいたわしい。お待ちください、今お助けいたします。構わぬ、この身なん…これは…まさかハクルカがこれほどの負荷を…礼を言うぞ。これまで仕えてくれた。やはり私有はこの手でつけねばな。お前がその機会を、その力をくれた。そんな、私はあなたを。やはり。気づいておられたのですね。確信したのは、お前がアクルカを差し出した時だ。さすがにあのようなもの、一体のやたなわらべが手にするなどできぬ。ですが信じてください、このようなはずではなかったのです。このようなことになるならば、やはり私こそが代わりに。泣くな、シチリア。お前の。雷光様、私は。ただ、あなたと同じ景色を。ご苦労でした。よくぞやってくれましたね。あなたの働きは実に素晴らしかった。あの男を労せずして排除できたのは良好でしたよ。さあ、アクルカをこちらへ。どうしました？ご苦労様です。オシトルを道連れにしてくれるのは儲け物だったのです。それはさすがに期待しすぎというものでしたね。やはり力が強すぎて、デコイでは体が耐えきれなかったというところですか。調整不足のアクルカでは所詮はこの程度。当初の目的は果たしたので、これでよしとしましょう。では雷光様は。しかし、おかげで研究も大きく進むことでしょう。彼の死は無駄ではありませんでしたね。誇りに思いなさい、シチリア。さて、これであなたの隠密としての役目も終わりです。今後は私の直属として働いてもらいましょうか。承知いたしました、オーシス様。しかし、あなたに、信じていた者に裏切られて、彼は一体どんな気持ちだったのでしょうね。まあ、裏切られた本人ではなく、裏切ったあなたに聞いても、せんないことですか。さて、これで残るはあの男。そろそろ頃合いでしょう。
次の段階に移りましょうか。さようなら。シャッホロガソヤンケクル、前へ。はい。ソヤンケクル、そなたはカイロによる物資や兵の輸送で大きな働きをしてくれた。そなたなくしてこたびの勝利はなかったであろう。よってそなたには新たに左大臣の位を与える。もったいなきお言葉ではありますが、私は先の帝より八中将の任を賜ったの。その上、左大臣とは身に余る重責であります。いや、世はそなた以外にないと考えておる。ノーオーシタル。しかり、ソヤンケクル殿の豊富な経験やその人望は余人をもって変えがたいと考えます。さらなるヤマトの発展になくてはならぬお方かと。これからも正常に力添えいただきたい。ですが、八中将と兼任するとなりますか。そのことなら安心するのじゃ。そなたには良い跡継ぎがおるではないか。と申しますと、まさか。もしかして、うちけ。そうじゃ、アトゥイ。ソヤンケクロに代わり、そなたを八中将が一人に任ずる。おお。はい、せっかくやけど、そういうの興味ないしな。そうや、他になりたい人多そうやし、譲るってことでいいって。なんじゃ、受けてはくれぬのか。ごめんな、お姫様。そうか、それは残念じゃ。発注賞としてオシタルを支えて欲しかったのじゃが。え、仕方がないの。嫌なら無理にとは言わぬのじゃ。しかし、そうなると誰を代わりにしたもの。なあなあ、お姫様。八丁にふさわしき武功をあげたものかな。なあなあ。ん、なんじゃ、考え中じゃから少し待つのじゃ。さっきなんか言ってなかったっけ。オシタル藩に支えとかなんとか。うむ、軍を再編する当面の間、オシタルがヤマト総大将として将の統括を兼ねることになっておる。じゃが、オシタル一人では負担も大きい。そこでしばらくオシタル好きで補佐をやってもらおうと。やれ八中将、やれ。ああ、アトゥイ。そうか、引き受けてくれるのなら余も嬉しいのじゃが。任せられて。やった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 。何か踏み落ちぬか。まあよい、ソヤンケクル、そなたもそれでよいな。アトゥイがそう言うのであれば、私も異存はありません。うむ。では次に、イズルハが言語は。言語、そなたには右大臣の位を授ける。その人徳で引き続き世を支えてほしいのじゃ。お言葉ですが、世上、自分はソヤンケクルと違って。とぼけるでない。そなたがおらねば、散らばっていた豪族たちを召集しまとめることはできなかったであろう。兵や物資が集まったのは、そなたの人徳の賜物じゃ。そいつはちょいと買いかぶりすぎですな。集まったのは頭目としての器がノスリにあったからこそで。確かに、イズルハの者たちが一つとなりまとまったのは、ノスリにその資質を見出したからなのは読むじゃがな。元宝、そなたがノスリのために自ら足を運び骨を折ったこと、世が知らぬと思うてか。
自分はとっくに隠居した身なんですがね。そなたの言いたいことはよくわかる。じゃが言った通り手が足りぬ。ゆえに才あるものを遊ばせて。元老殿、それがしからもお願いしたい。引き受けてはくれないか。いや、正常と右近衛大将、いや今は大和総大将殿か。に頼まれちゃ断るわけにもいかねえか。喜んで、自分でよければ慎んでお受けいたしましょう。うむ、そしてノスリよ。そなたを八中将が一人に任ずる。奥義と共に家の再興に励むがよい。私が八中将？どうした、まさか今さらおじけづいたとか抜かすつもりか。父上、頼んだぞノスリ。私が八中将？姉上、目にゴミでも入りましたか。な、何を言うか。これは泣いているだけだ。あれ、いや違うぞ。これは正常の前で涙など。よいよい、全て許すのじゃ。正常、もったいなきお言葉。魔国が痛く。はっ。痛くよ、魔国での戦い、それに続く帝都攻略においても味方をまとめ、よくぞ貢献してくれた。その功績、見事なものじゃった。そして今やそなたは王羅、王羅にはそれにふさわしい席を担ってもらうぞ。よってそなたを八中将が一人に任ずる。ありがたき幸せ、謹んで拝命させていただきます。他にないのか、と申す。皆のように何か面白いことを言ったりせぬのか。そう申されましても。正常、あまり無理をおっしゃらぬよう。皆が芸を披露せねばならぬのかと困りますゆえ、後ろの方で何か一発芸っぽいの用意しだしてるし、向こうの堅物そうなおっさんが落ちた。そうか。では痛くよ、期待しておるぞ。はっ、この命。次にエンナカムイがイラワジ、ここに。うむ、イラワジよ、そなたの助けがなければ今の世はなかったのじゃ。そなたには本当に感謝しておる。エンナカムイが戦火に見舞われると知りながら全てを失った世を助け、かくまってくれた。そもそも世が本物のアンジュであるという証拠などどこにもなかったというのなら、それをそなたらは何も疑わずに受け入れてくれた。世のために命を落としたエンナカムイのものも少なくはない。本当に本当にそなたには感謝してもしきれぬのじゃ。もったいなきお言葉ですが、それは臣下として当然の務め。正常がお気に病むことなど何もありません。そのお気持ちだけで十分にございます。それでもそなたは、そなたらエンナカムイの民から受けた恩、世は決して忘れぬ。イラワジよ、そなたには世の後ろ盾としてタウロになってもらいたい。タウロ、そのような大役、私のような田舎者にはふさわしくありません。無理。タウロといえば大臣と王羅たちの統括にして帝に相談された実質的な権限はないとされるが、その影響力はこの大和すら左右する。そなたに与えねば他に示しがつかぬのじゃ。承知いたしました。このイラワジ、命尽きるその時まで末永く。